今日は庭にほくろにおすすめな建築を紹介していくよ。まず必要なのは、これと、これですね。ここにまず置いて、こうなります。二つ目、中にグローストーンみたいなやつを置いて、新しく来た、この変なパカパカするやつと下に柵を置けば完成です。3つ目、これちょっと難しいかな。井戸なんだけど。焚き火を置いて、こっから吊るせば井戸の完成ですね。中身はこんなになってます。ああ、牛さんごめん。ちょっといいや、これ。あ、やばい。ああ、あった。これが4つ目。これは気にしないでください。ハーフブロックを置いて、隣に看板を置いて、このパカパカするやつを置けば完成です。で、これはさっきと同じような感じですね。中にランタンを置けば完成です。これが最後ですね。両方にトリプルワイヤーフックを置いて、真ん中に看板、そしてここに白い絨毯を引いて、あとは隠しするだけで外側は完成です。タイヤは黒くしてね。で、ここにドアを置いて、中身はこんなになってます。中身は自分で、どの建築が一番良かったかコメントで教えてね。